釣れます？釣れない？一個も？本当？みたいだけど、いるから釣れんのかなと思ったんだけど、釣れない。今日はあったかいと思って出てきたけど、すごく寒くて我慢大会の釣りです。ちっちゃいシロギスが1匹釣れただけで、あとは寒いだけかな。なんか釣れるかと思って頑張ってんだけど、寒いです。今日は東の突堤で釣りしてます。